ナチュさんお疲れ様です。お疲れ様です。本日はどちらに？今日はですね、ちょっと前に上野に、はい、PR1055 で、はい、X 軸 Y 軸って動くんですけど、はい、それ刺繍してるとなんかキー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 音がするっていうことで、はい、前回ですね、行ってきたんですけど、はい、その方他に2台持ってて、はい、そっちの方も音がするっていうことなので、また今日行って、はい、分解してグリスをまた入れ直して、はい、やろうかなと思います。了解しました。結構ですね、はい、もう毎日のように爆発的に使っているところで、メンテナンスも兼ねて行っていきたいと思います。了解しました。はい。はい。じゃあ、私も今日2台あるということで、はい、ちょっと1台、ね、勉強がてら、ちょっとやらせていただきますので。今回僕が PR680 をやって、はい、兄貴が1055の方を、はい、分解してやってもらえれば了解しました。と思います。はい。頑張りますんで。じゃあ、2人で頑張りましょう。はい。お願いします。おー。